序文教軍神関羽は幕城に散った。曹操に協力した孫権は約束通り慶州の大半を手に入れる。だが蜀との盟を破り劉備の義弟を討った代償は小さくない。五蜀の同盟は決裂し、孫劉による大義の構えも崩れ去った。一方この情勢の変化を見届けた曹操は静かに息を引き取る。息子曹丕にその覇道を託して、三国鼎立の世は新たな局面を迎えようとしていた。父上、兄上、両毛が死にました。また一人孫悟を支える者を失ってしまいました。そして曹操、一代の英傑がこの世を去りました。おかしなものです。あれほど恐れ憎んだ敵だというのに、いなくなってみれば寂しささえ感じます。同じ時を生きた者が死ぬたびにそう思うのです。そして今度は劉備と戦わねばなりません。劉備のもとには将校がいます。もしも将校と戦うことになったら、その時私は、殿、蜀の大軍勢がこちらに向けて進軍中です。怒りに任せて突き進んでいるようで、これは負ければひどいことになるでしょうな。分かっている。慶州で関羽を討った時こうなることもまた覚悟していた。リクソン、はっ、お前に全軍の指揮を任せる。大都督として皆を率いよ。私でよろしいのですか。異例の大抜擢だな。本当に大丈夫か。俺はちょっと不安だぞ。リクソンですか。実績では俺も負けていないはずですけど。こらえてくれ主膳。リクソンには関羽討伐で両毛を支えた功がある。その治癒も皆の知るところとなった。この戦はリクソンの才を信じ任せたい。皆もよく支えてやってくれ。わかりました。今回はリクソンに譲ります。ありがとうございます主膳殿。殿、リク白玄大都督の任拝命いたします。しかし殿、よろしいのですか。敵方には姫様が。敵が誰であろうと孫悟を脅かす者は粉砕する。たとえそれが我が妹であってもだ。孫権様、どうも殿らしくないね。表情も変えずにああも言い切るなんて。それだけこの喧嘩がやべえってことだろう。覚悟を決めねばな。何があろうと
孫悟は守り抜く。自分たちがいる限りそれは絶対だ。ん？亡き両毛殿の分まで死力を尽くすのみ。敵が誰であろうと粉砕するか。いや、それは正しいんだろうけどな。なんだか曹操の言葉に聞こえてな。いや、無理をしているからそういう言葉が出てしまってるのか。殿、自分で背負おうとする者に押しつぶされなきゃいいんだが。リクソン、諸軍の動きは。はい、敵は白帝城から出陣。すでに孫悟領内まで軍を進めています。関羽と張飛の仇討ちを叫び、意気兼攻です。正面からぶつかるのは避けるべきでしょう。まずは敵を引きつけてください。敵をこちらの領内深くまで誘い込み、敵陣が長く伸びたところを一気に叩きます。敵を分断するか。ええ、その通りです、周太殿。なるほどな。だがそれだけで勝てるか。女性殿、ご安心を。すでに策の準備を進めています。敵を一気に叩く策を主膳殿に託しています。これがなれば食軍は総崩れとなるでしょう。分かった、期待して待とう。よし、では行くぞ。孫悟を守る道は戦って勝利する先にしかない。孫権様、白帝城に姫様がいるとの報告が。このままでは姫様の身が危険です。まだ間に合うはずです。どうか和睦の使者をお出しください。無駄だ、もはや劉備は止まらん。今は進むしかない。たとえその道が非常なものであったとしても。孫権様。姫様は筋を通す方だ。おそらくは自らの意志で劉備のそばにいる。だが戦場でまみえた時、俺たちは姫様と戦えるのか。わからん。諸軍の猛攻から孫悟を守らなくては。医療へ向かい劉備を引きつけましょう。行くぞ。
ちの攻防は戦局を左右しよう。私たちで守るぞ。どうや。ようこそ、いらっしゃいまし。今後ともごひいきに。勝利だな。ようこそ、いらっしゃいまし。今後
ごひいきに。ようこそいらっしゃいまし。今後ともごひいきに。はい。リクソンなど諸星上がりの若輩者、大都督という大任を果たせるか甚だ疑問です。現に職の猛攻を受けても動こうとせず、諸将からは不満の声も上がっている様子。足並みが揃わぬうちは進軍などできませぬ。皆がリクソンを信じるというなら話は別ですが。伝令、兵糧庫が職軍の奇襲を受けた模様ですが、リクソン様の指示で事なきを得ました。ほう、存外戦況をよく見ているようだ。リクソンは信頼に足る男のようです。私の不明でした。これより諸将を率いて医療へ進軍します。大都督の指揮のもと一丸となって戦いますぞ。よし、きっちりやり遂げたぞ。女性殿は悲しき過去を背負ってなお強い。荒野に根を張り凛と立つ大樹のごとくだ。今こそ敵の要所を叩くのだ。さあ参ろうぞ。私たちで要所を抑え、行くぞ。抵抗する者には容赦するな。この辺り手薄になっているようだ。守っておくべきだと思う。時を稼ぐのだ。防備を固め、劉備を引きつけよ。うんちょ、よくとく。必ず晴らす。今後の将兵は枝やしにしてくれる。誰にも阻ませぬ。伝令、家計の準備は順調です。予定より早めに完了予定とのこと。精を上げよう。職を迎撃するのだ。
私が取ってみせる。兵器部隊、前へ。ここだ。私に力を。まだ落ちぬか。指揮より増援を呼び、さらに攻め立てよう。一旦引き、再起を図る。ここだ。伝令、五軍に指揮が制圧されました。増援部隊の編成も困難とのこと。なんと、指揮が落ちたのか。増援幕府でなく、本部も立たれるとは。ここだな。よし、ここで防御態勢を取るのだ。敵目をつけるぞ。よし、ここで防御態勢を取るのだ。ここだ。敵を押し込むぞ。続け。諦めたら終わりだ。筋を通す。その強さ、興味深い。また戦いたい。敵将、自分が討ち取った。女性やるだ。敵将、自分が討ち取った。
満ちた。リクソン、あとは頼んだぞ。はい、お任せください。さあリクソン、俺たちのグレンの闘志見せてやろう。主婦に発する、これがその報いというのか。